Shikarishite, Jagure. Ryaku-sensei, Jagure's condition? このような症状は初めてです。肉体のどこかを損傷したわけでもなく、五臓にも異常はない。これは一体、おそらく、京王の技が原因だろう。京王が使った技？何かの剣法の技なのですか？おそらく。そしてこの剣は、目立った外傷もなく、 人を破壊する。似ている。北斗神拳に。だがジャグレに飛行をつかれた形跡はない。これは北斗神拳とはまるで違う。異質の剣だ。それでは何が原因でジャグレはここまで。おそらくは心。京王の放った謎の剣は 精神に深い損傷を与える剣のようです。このままではいずれ精神が崩壊し、廃人か狂人となるでしょう。助ける手段は？残念ながら私では手の施しようがありません。そんな。では、ジャグレがこのまま壊れていくのを黙って見てるしかないのですか？ 他に治す手立ては？もしかしたら、あの噂の剣士なら治せるかもしれません。噂の剣士？あらゆる傷を癒せるという剣士の噂です。何でもその男が触れさえすれば、どんな病も治せるそうです。現に彼が治療を行った村では、多くの病人が病を克服し、奇跡の村と呼ばれています。 その男の名は、トキ。何？まさかトキ兄さん、生きていたのか？ご存知なのですか？トキは、俺の兄弟子だった男。本来なら俺ではなく、トキが北斗神拳の伝承者になるはずだった。技の切れ、流れ、速さ、審議体。 どれをとっても火の打ちどころのない剣法家だった。だがあの最終戦争で時は核で汚染された灰、死の灰を浴びてしまった。時が体を張って俺とユリアを死の灰から守ってくれたんだ。時は生きてはいたが、 不治の病にかかり、伝承者への道を断念した。今俺がこうして無事でいられるのも、伝承者になれたのも、全て時の兄さんのおかげだ。そんなことが。 残りわずかの命と北斗神拳を病に苦しむ人々の治療に役立てるといいのこし。行方知れずになっていたのだが。確かにその方ならジャグレを救ってくださるかもしれません。しかし今はとある監獄に監禁されているそうです。何？なぜ時は閉じ込められている？理由はわかりません。 彼が村で治療をしているところを突如何者かに襲われ、そのまま囚われたそうです。ならばその監獄の場所さえ分かれば時を解放できるはずだ。それは容易ではございませんぞ。どういうことだ？その男は今あのカサンドラに収容されているのです。何ですって？カサンドラ？カサンドラとは？ 一度収容されたが最後、二度と生きて出ることができない死の監獄と聞いています。そしてそのカサンドラを統治するのが獄長ウイグル。奴を倒さない限り、
時に会うことは不可能でしょう。ならば俺がジャグレを時の元まで連れて行こう。なんと、ジャグレのためにカサンドラに挑むというのですね。ああ、わかりました。すべてはケンシロウさんに託します。私はエデンの統治者として今この町を離れるわけにはいきません。わかっている。ジャグレをどうかお願いします。そしてあなたが無事に戻ってきてくれたら、今まで話せなかった真実を話します。真実？ユリア様のことです。ユリアのことだと何か知っているのか？彼女が今どこで何をしているのか、私の知っている全てをお話します。あなたが本当にジャグレを助けてくれるのなら、私はあなたを信じます。それでもいいですか？ならば私も同行いたしましょう。微力ながらカサンドラまでの道中、患者の容態は私が見ますので。頼む。そうとなればまず車が必要になりますね。距離もありますし、ジャグレを抱えての移動には無理があります。しかし車は凶王軍の襲撃で全て壊されてしまいました。まずは車を修理する必要があります。分かった、俺も協力しよう。お前はバット？やっぱり剣だ。探したぜ。バット、なぜここにいる？剣とサザンクロスの手前で別れてからいろいろあったんだよ。車は壊れるし、奴隷商人に捕まって売り飛ばされそうになるし、その奴隷商人どもは凶王軍とかいう連中にぶっ殺されるし。凶王軍だと？ああ、そうさ、俺も凶王軍に殺されそうになって逃げてきたんだよ。本当に危なかったんだぜ。で、凶王軍の後をこっそりついていったらこの町にたどり着いて、豪快に門がぶっ壊れてたから忍び込んだんだよ。町の情報を集めてたらケンシロウって名前が出てきてびっくりさ。そうか。ケンこそなんでこの町にいるんだよ。ケン、だんまりはなしだぜ。俺にできることがあったら協力するよ。なぜ俺に協力したがる？そりゃさ、ケンの強さがあればなんかお得なことがありそうだし、俺は剣より交渉とかはうまいと思ってる。町で暮らすつもりなら特に俺は役に立つと思うぜ。ここは持ちつ持たれつで、前みたいに頼むよ。この町にユリアさんがいるかもしれなくて、今はエデンの衛兵隊長を救うために車を修理しようとしてるか。やっぱり俺の出番だな。このバット様に任せとけ。バット、何をする気だ？車を作るんだよ。この町なら車を修理するよりも作った方が手っ取り早いぜ。作れるのか？ああ、正確には組み立てるって意味だけどな。俺が自分の車を手に入れようとして集めた情報なんだけどさ、この町には車のパーツを売ってる場所がたくさんあるんだ。そのパーツを集めれば車の1台や2台は簡単に組み立てられると思うんだよ。それに誰かの車を修理しても後で返さなきゃいけないだろ。この先
自分の車があった方が便利だと思うぜ。そうだな。そうと決まれば早速行動だ。ケン、あっちの方にパーツを売ってる店があるぜ。Yeah. Yeah. Huh? Oh. Ken!
おう。え？え？ああ。うん。お？いや、わかった。おお。なんだって？うん。お。
いらっしゃいませ。
ありがとうございました。ん？なあ。お。いや。なんだって？あ？よ。ないいえ。